ノエビアスタジアム神戸、2023明治安田生命 J1 リーグの第24節です。ホームのヴィッセル神戸、8月のホーム戦は今日のこの一戦のみ。動き出してきて犬飼、いいボールが入ってきましたが、松瀬はどこ狙ってくるでしょうか。浮かせてきて佐々木大樹、中右足、ナイスブロック。ここから左足、最後トゥーレル、強烈なシュートでしたが素晴らしいブロックがありました。まずここ佐々木大樹が折り返してから斉藤美月ですか。そうですね、はい、しっかりミートしてるんですけどね、左で蹴ってきます。ゴールに向かっていくようなボール。松瀬跳ね返してセカンドゴール、ゆるき、ゆるき高野狙っていきましたが、これはクロスバーの上でした。ここでトゥーレル、このセカンドボール、豊島斜めの動きは細谷ですが、うまく入れ替わって山田浩太、サビオも走る、山田浩太どうするか、山田浩太からサビオ、サビオから細谷、鮮やかな崩し、柏レイソル先制0対1。左サイドから一気に崩して細谷、前を向いてこのセカンドボールですね。大木原が入れ替わっちゃうんですね。この行く行かないがずれちゃったんですね。ここでボールを触らずにターンしてギリギリまで待って、で細谷も背中取ると見せかけて止まりましたね。これ全てがいいタイミングと、最後ここに細谷がいてしっかりとコントロールショットですよね、流し込む、はい、大迫勇也はこれで J1 通算節目の200試合目。7月度のコナミ月間 MVP にも輝きましたこの大迫勇也です。いろんなオプションはおそらく準備してきているはず。松瀬柔らかい、大迫、途中から仕事をしました大迫勇也、今シーズン18ゴールで、やはり半端ない男はここで決めます。これ大迫に吸い込まれますからね、はい、これまあうまくブロックを使って犬飼の前に入り込むんですけど、ボールの勢い殺さずに素直に当てて、いやもう技術的にもパーフェクトですよね、はい、新井瑞希はすっと中に入ってきました。初瀬が狙った、跳ね返りはマテウス、ここはうまくいきませんでした。ここで試合終了の笛です。1対1ドロー決着、しかしながら